こんにちは。はじめまして。これから自己紹介をさせていただきます。私の名前は海瑞ウィンと申します。生年月日は2003年11月4日で、今年の11月に22歳になりました。出身は三重県で、家族は7人います。両親と姉と兄が3人と私で、私は末っ子で独身で、私は今、日本語 N レベルを受けましたから、会話について勉強しています。私の趣味は旅行することで、長所は何でも諦めない根性があることで、短所は遠慮するところで、将来の夢は日本へ行ってお金を集めて自分の仕事を作りたいんで、はい、以上でこれからお世話になりたいんで、どうぞよろしくお願いします。